ぞ。総兵三銃で構え。逃げてください、早く。あとは私たちが受け持ちます。ああわお、テクニコ40点あげましょう。次の相手はあなたたち、みんな息が良さそうね。怖いですマスター、あんな風に笑えるのに人を殺すことに何の躊躇もないなんて。マスター、あら、あなたたちサーバント、じゃあもしかしてそちらの可愛い男の子がよそから来たマスターさん。その通り、彼がカルデアのマスター、藤丸くんだ。今更だが確認をしていいかな、君が三女神同盟の一人、ケツアルコアトルで間違いないね。遥か南米からちょっとウルクを滅ぼしに来たお姉さんです。どうしてこんなことをするんだ。いやマスターさん、そんな風に見つめられるとお姉さんのツボすぎて反則です。藤丸くんが私と婚姻するなら私そっち側についてもいいね。婚姻今度の女神も予想以上の色物か。よし、話がこんがらがってきたぞ。でも残念、さすがにそれは大人げないわよね。さて、なんでウルクを滅ぼすのか。それは私たちが人間を殺すために母さんに呼ばれたから。でもその方法自体は私の自由。自由、母さん。なので私は一人一人丁寧に殺して、その結果人類を絶滅させると決めたのです。おう、安心してください、私そろそろ帰ります。試合は1日100人まで、それ以上になると相手のこと忘れちゃうから。登ったら100人ぶち倒しに来ます。行ってしまいましたね。